最高のバームクーヘンを作りたいんじゃー。燃えてますね。今メラメラ燃えてますね。メラメラしてました。いやーちょっとびっくりした。覚えてますか。覚えてますよ。もう1年前ぐらいの話ですよ。日立のここで、ここでね、そうですよ、バームクーヘンを作るんだって言って、はい、作りました。作りました。がしかししかし坂本の結果は散々。色も悪くふにゃふにゃの出来上がりはまるで失敗しただし巻き卵。おまけに味付けも攻めすぎて味も悲惨という救いようのなさだったね。美味しくなかった。全員大失敗。いや違う違う違う、大成功だから。僕はもうテレビでこれ以上ないんじゃないかってぐらいの成功でしたよ。確かに見た目も美しいバームクーヘン、竹内は食べてこの表情。一緒にチャレンジしたニッチリッチキャッチの料理番長ミヤミヤも大絶賛の出来。なんか記憶がありますもん。お金払ってもいいみたいな言ってたもん。言った今年こそ成功させたいという坂本にニッチリッチキャッチが用意してくれたのはロゴスのくるくるクッキンググリルです。バームクーヘンを焼く用の笑ってますやアイテムで、バームクーヘン用の機械ってことですか。そう、赤いボタンスイッチあるんですけど、はい、ここ入れると自動に回ってくれます。めちゃくちゃゆっくりですけども、はい、回ってますね。炭を入れる網は可動式でバームクーヘンの太さに合わせて調整できるという優れもの。前回ほら味はさ、うん、なんだっけ一味とか入れてたじゃん。今回はもう味付けはもうシンプルに生地のなんてあれなんていうの、あホットケーキミックスの、そうそうそう、もうそれだけにしようかなと思って。もう攻めません。攻めない。お気に入ったな。お気に入り行き過ぎじゃない。これでもここまでセッティングして、うん、そう専用の道具もあって、ね、で味も挑戦せずに、うん、失敗は許されないですからね。これプレッシャー来てますけど、大丈夫です。もう絶対に負けられない戦いよ。でもね、負けることあんのよ。弱気になってる。いつにも増して超弱気な坂本。大丈夫かな。そうそう、それからリベンジの必要ゼロの竹内は何するの。スイーツを焼いてる間に見た目も映えるなんか不思議な美味しいジュースを作って。まずはバームクーヘンの生地作り、コツはある。前回の坂本くんの失敗の最大の原因は覚えてるよ。ちょっと緩めの生地をね、何度も何度も丁寧に薄く薄く塗っていきながら焼いていくのが正解だったんだけど、はいはいはい、もう坂本くんはこらえきれなくなってね、途中でそう、いやもうね、バサッと粉を足して、ドロドロの生地を作って、それをねべちゃべちゃ塗りつけたら、そんななんかもっといい感じだったシーンが、もうね時間がとにかくかかってかかってしかない。ちょっと焦ったんだ。いやいや焦ったんじゃない。焦ったんだ。いや早く帰りたかったんだよね。そうそうそう。これこれ。今年は横着せずに地道に作っていくんだよ。とにかく横着。すべての材料を混ぜ合わせたら。どうですか？ああでもいい感じ、まあ、でもいい感じ。そうそう。これぐらいの生地の柔らかさの感じだった。本当？分量通り。生地完成。それじゃあ早速焼いていくよ。焼き上がりに剥がしやすいように芯にアルミ箔を巻いていくんだけど、竹内にはある懸念が。空転しちゃいそうな気がするんだ。中の芯だけが回ってしまいそうというだけでなく、アルミ箔の巻き終わりからピラッと剥がれそう。ピラッと。わかった。この出っ張りの金具を、はい、うまく利用して引っ掛かりにすればいいんだよ。だからこの出っ張った金具にちょっとこう引っ掛けるようにして巻きつける。こうすればどっちの問題も解決。なるほどね、さすが去年大成功してる男。違うね、成功者は。成功者は回るからね。余裕が違うわ。回ってる回ってる。え、だからもう監督もあこれは負けるだけ。本当ね、失敗する可能性はほぼゼロに近いね。ああ、いいね。ナイスアシストです。それじゃあ失敗する可能性ほぼゼロの生地をかけていく作業を始めるよ。薄く薄く伸ばしていくんだけど。ああ、もう垂れるね。まあ。失敗しとるやないかい。いやまだこれは失敗とは言わないでくれよ。全然まだこの焼けてないのに
まだ炭が遠い広がってないのに炭が遠すぎるんだ。これぐらいにした方がいいんだ炭をね。僕が作ってない多分本当ね、この編集良くないね。なんかもう僕が固まってきたよ。ちょっと待って、これ坂本やってないことなんだよ。あとは生地が焼けるのを待ってはかけ、待ってはかけ、待ってはかけの繰り返し。真剣です、ね、言われた通りやってるだけみたいなね。真剣だ。真剣ですね。うわ、全く違うこと言ってる、ね、面白みゼロ。ひたすら生地をかけては焼き、バームクーヘン作りに挑戦中の坂本。竹内の作戦通り空転せずにちゃんと回ってる。あとは坂本の腕次第。じゃあ我々もそろそろジュース作りを。そうです、理科のようなジュースを作っていくのですが、はい、ポッピングボバという。ポッピングボバ、はい、聞いたことない。初めて聞いた。聞いたことないでしょ。初めて聞いた。あれ、材料にすでにジュースがあるじゃん。5色のジュースを用意してるんですけど、色が大事なんですね。色大事です。好きなジュース 200ml にとろみをつける魔法の粉1を入れて混ぜていくよ。この魔法の粉1はとっても水に溶けにくいから、ハンドミキサーなどを使うのがおすすめ。お、だいぶそろそろだいぶ溶けたんじゃないですか。なんかすごい混ぜたからか、アルギン酸ナトリウムの力か、だいぶとろみがついてます。はい、次は水に魔法の粉2を溶かしていくよ。そこに魔法の粉1を溶かしたジュースを垂らすと、あら不思議。あ、え、待って、なにこれ、え、なにこれ、粒になってませんか。それどころじゃないんだよ。これ面白いよ。見てほら、ほら、おー、すごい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 。え、ちょっとやりたい、こもちゃん。やりたい。ずっとこもちゃんやってる。急に子供出るかった。いいですか。急に子供出るやん。なんかいつも取り合って。あ、すごい。あれだ。人工いくらだ。そうです。あ、それの。え、本当に？本当に本当に。まるで魔法使い。次々とジュースの粒を作っていく。でも魔法がかかりすぎると。え、これもうとろみできすぎちゃってる。とろとろになりすぎて綺麗に落とせないから綺麗な玉にならない。これじゃあまるで紅生姜入りの天かすじゃん。確かに確かに、本当に確かに。その後はスタッフも加わってみんなでひたすらポイントポイント。まるで宝石のようにキラキラと可愛いものもあれば、テックスみたいになったり、粒同士がくっついてボソボソになっちゃうものもあったりと、個性豊かな仕上がりに。綺麗、カラフル。一方その頃坂本は焼けるのを待てなくて次々と生地をかけていってるけど、大丈夫これ。あ、そういう感じ。さあ皆さん、どうでしょうか、この色合いそして大きさ。見てバームクーヘン、おー、完成じゃないですか。まあ、香り最高ですよ。香りはいい。届いてますか。届いてます。じゃあもうこれで一応完成ということで、はい、焼きは OK ですね、もうね。焼きは OK。 よし、はい、じゃあこれで切ってみよう。はい、完成です。果たしてリベンジ成功なるか。あ、でも中は柔らかいかも。パリ、外パリ、うんうん、外パリの、あ、どうでしょうか。おおおお、すごい。あ、まあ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 、いいんじゃない。まあまあまあ、やっぱもうちょっと層を作るためにいい、はい、焦げが必要だったのか、ね、でもリベンジ会にしては焼き物十分ですよね。前回がひどすぎたからさ、成功ですよ、ね、ありがとうございます。いや、素晴らしい。見た目はリベンジ成功、うん、変わり種を入れていないから間違いなく美味しいはずだよね。パサついてる感じがある。あれ、バームクーヘン来ないんだっけ。いや、ちょっとじゃあ我々もすごい弾力っていうか、なんていうのこれ、うん、いや、悪くないのよ。言葉が見つからない竹内。コモちゃんは食べて思わず、いいコメントお願いしますよ。うん、笑ってる。
もつもつね。そうね。味は美味しいけどね。そうそう、味も美味しいし、そのちょっとカリカリってしてる感じもいいんだけど、なんか飲めたくなりますね。そうなんですよ。あ、そのカメロンはポッピングボブ。なるほどね。まるで魔法のように出来上がったポッピングボバ。ボソボソバームクーヘンの記憶も消し去ってくれるんじゃない？うん、ちもちもちもち、おいしい。食感が面白いし、うん、面白い。あとはやっぱりね、いろんなフルーツの味がする。うん、うん、まあ何よりおしゃれ。映えますよ、これはね。だからこれ食べて坂本さんはなんかいつもガクっていうのが多い中で、うん、うん、来た。もう、ミラクル。めっちゃがいい。あ、え、待って待って、めっちゃがいいわこれ。ピーチ入ってます？入ってません。ピーチ入ってません。ピーチの味がします。ピーチになりました。坂本の味音痴は健在だと分かったところで、どうですか、リベンジ企画ということで。正直大成功じゃないけど、リベンジはしてるよね。まあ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 、着実にはこう上がっていってるんで、まあまたちょっと次回を期待して1年後ぐらいを。またバフクーヘン、うんうん、またバフクーヘン。まあちょっと何がいけなかったのかっていうのはちょっと分かんないね、正直で。ああ、確かにね。何がしっとりさがなくなっちゃったのかっていう、はい、そうね。じゃあまたちょっと研究を、個人的に研究していただいて、そうね、次回をお楽しみということで。坂本大輔、完璧なバームクーヘンへの道はまだまだ続く。